午後2時半過ぎ、熱海市東海岸町の国道135号で、三輪自動車が歩行者をはねたなどと、通行人から消防に通報がありました。警察などによりますと、トゥクトゥクが歩道に乗り上げ、歩いていた男性3人をはねたということです。このうち10代の男性が重体です。警察によりますと、トゥクトゥクはレンタカーで、運転していた20代の男性は、ハンドルを取られて歩道に入ってしまったなどと話しているということです。